でも私たちは今日本当に今こそ戦う労働組合を全国の職場に作ろうという一つの目的を持って集まりました。今起きていること、今労働者に起きていることを絶対に許せません。なんでこれほど労働者の権利が奪われるのか。安倍政権は労基法の適用者を抱えている解雇の措置を作るとか、消費電力が解雇という民営化、本当に我慢が限界です。憲法改革、特定秘密保護法案、戦争の大規模、困難はもうこりごりです。どこかで立ち切りたい。だから必要なのは戦う労働組合を作ることです。私たちはこれがどんなに困難なのかを知っています。立ち上がった途端に団結が破壊され、首を切られ、だけどこの困難を乗り越えて全国の普通の職場に戦う労働組合ができれば、必ず時代が動き出します。なぜか怒りの声は世の中もう本当にあっちこっちに絞っているからです。この怒りの声を具体的な戦い、具体的な姿にしましょう。もう一点思います。国鉄労働は皆さんのご支援のおかげでここまで来ました。果実の 9.25 の判決では私たちの仲間たちが JR に不対応になり首を切られた、このことについて明確に不当労働行為であったという判断が、あの裁判所ですらせざるを得なくなりました。でも不当労働行為を認定しながら解雇撤回を拒否しました。絶対に許せない。でも僕らの中では26年間かかりましたが、ここまで来ました。あと一歩です。国鉄分割制から全てが始まったんです。労働者の現状も憲法改革の現状も全てがここから始まったんです。だから私たちは26年間の全てをかけて最高裁判所に立ち上がります。全てをかける価値があると思っています。ここで国鉄分割制が全くの嘘だったってこと、国家的不当労働行為だったってこと、つまりこれから起きたこと、民営化とか非正規だとか悪口とか貧困格差、こんなことが全部不当行為だったってことを暴き出したい。そうすれば世の中は動き始めます。僕はそう思っています。だから戦う労働組合が必要です。最高裁判所に新しい10万人署名運動で立ち上がります。国鉄分割制で決着をつけてこの社会を変えたい。私たちに国鉄労働者にはこの責任があります。分割制側を全部崩壊します。北海道の現実、職場は全部外来した人たちの現実、全部は訴えています。戦う労働組合をお願いいたします。お引き取りをします。僕らは本当に福島の現実から教えられました。福島の近くの今も日々福島の方々を殺していること、この世界からやってきたこと、つまりこの会が言ったことが全部嘘だったということ、振り返ってみたらこの20数年間新自由主義の名の下に求められてきたことが全部嘘だったんです。本当にもっと怒りの声が必要です。この社会の根本から燃やし必要な怒りの声を、そのことをこの世界で確認をしましょう。中野の機会を検査して歴史を作る、社会を変革する、そのことを訴えて労働者の実現に変えます。ありがとう。